す。さあ、今日の聖書の本文の御言葉は、ローマ書一章の17節、スクリーンを見ながら一緒に読みます。さあ、どうぞ。福音には神の義が掲示されていますが、それは初めから終わりまで信仰を通して実現されるのです。正しいものは信仰によって生きると書いてある通りです。アメン。자、題目どうぞ。信仰によって信仰に至らせる。アメン。次はイエスの御言葉。ヌカによる福音書4章の18から19までどうぞ。主の霊が私の上におられる。貧しい人に福音を告げ知らせるために、主が私に油を注がれたからである。次。主が私を使わされたのは、囚われている人に解放を、目の見えない人に視力の回復を告げ、圧迫されている人を自由にし、アメン。このように聖霊様が、皆さんの上に望まれると力があるのです。だから皆さん、この御言葉を信じて、聖霊様に頼んでください。今日はですね、ローマ書一章の17節の御言葉を中心に、信仰によって信仰に至らせるというタイトルで御言葉を伝え、御恵みを受けたいのです。旧約聖書の中で救いの教理の2番目はハバクク2章の4節なのです。1番目は創世記15章のアブラムのことなんです。じゃあ、ちょっと今まで2、3ヶ月間、ちょっとそれを伝えたのです。これからはハバクク2章の4節なんですね。じゃあ、聖書先読んでみましょうか。ハバクク2章の4節。どうぞ。見よ、傲慢なものを彼の心は正しくありえない。しかし、神に従う人は信仰によって生きる。皆さん、傲慢なものを彼の心は正しくありえない. 그의 마음은 바르다고 말할 수 없다. 어떤 사람? 고만나 모노. 고만나 모노와心だけではなく口も正しくありえない. 말도 바르다고 말할 수가 없어요. 자,神に従う人は信仰によって生きる. 神様に従順することを決心すれば信仰に生きることができる。アメンですか？この御言葉はですね、新約聖書に3回引用されたのです。ローマ書1章の17節と、ガラティア3の11節と、ヘブライ書9章の38節なのです。これら3つを詳しく理解すると、救いが何を意味するのかがわかるのです。구원이 무엇인지를 확실히 알 수가 있어요. 자, 1番目ガラティア書3章の11節です。ガラティア書がローマ書より先に記録されたため、聖書で一番最初にハバククを引用されたのはガラティア書なのです。じゃあ、ガラティア書の3章の11節、スクリーンを見ながら一緒に読んでみましょうか。さあ、どうぞ。律法によっては誰も神の御前できっとされないことは明らかです。なぜなら正しいものは信仰によって生きるからです。この御言葉、律法によっては誰も救われることはできない。正しいものは信仰によって生きるからである。生きるからです。じゃあ、この御言葉はですね、律法の行いではなく、信仰によってきっとされるという
維新賃位を強調しているのです。しかし、なぜ、使徒パウロはここで、ハバクク2章の4節を引用したのか。これはですね、ハバクク2章の4節の信仰、ここに書いてある信仰というのは、誰の信仰なのか。またですね、この御言葉の本来の意味は、静止中なのになぜ信仰に変えたのか。これ、本来の意味は誠実中。誠実、正しいものは誠実に生きる。성실하게 산다 그러는데 왜信仰に変えたのか。また、この御言葉の生きるという、ここで生きる。この生きるというこの御言葉の意味は、信仰によって生きれば命を得るという意味なのか。믿음으로 살면 생명을 얻는다는 말인가. それとも信仰によって生きなければならないという意味なのか。믿음으로 살지 않으면 안 된다는 의미인가. またですね、信仰によって生きなさい。믿음으로 살아라という意味なのか。実際には信じれば生きるという意味なのです。だから、生きるという言葉をきっとされるという意味で説明して引用したのだが、これが正当なのか、이게 정당한가? 生きるという言葉、산다. 이言葉をきっとされるという、의롭다고 하는 말로 설명을 하고 인용을 했는데 정당한가? またですね、この御言葉の正しいという意味とは、바르다는 의미는 すでに経験な人であるのだが、경건한 사람을 말하는데, この御言葉を引用したのが、正当なのか、정당한가? 信じれば正しい人になるのではなく、믿으면 정직한 것이 아니라, 믿으면 정직해지는 것이 아니라, 正しい人が信仰によって生きるので、永遠の命を得るという意味なのか。굉장히 복잡한 말씀이에요. 이 말씀이에요. 이 말씀을 이해하지 못하면 큰 문제가 발생을 하기 때문에 지금 이 말씀을 강조하신 거예요. では本来正しい人がいるということなのか。본래 의로운 사람이 있다는 말인가? ところが新約聖書で使徒パウロがこの御言葉を引用しながら、皆が罪人であり、모두가 죄인이고,罪人が信じれば永遠の命を得るという意味で使ったのです。죄인이 믿으면 의롭다 받는다. 이렇게 사용을 했어요. 결국, 罪人たちが信じれば、きっとされるという意味なのです。だから、ハバククの意味とは違うんです。異なるのです。という意味なのかを正しく知らねばならないのです。明らかに、ハバクク2章は、すでによく信じている人を意味するのだが、벌써 믿고 있는 사람을 향해서 한 말인데, 시도 바오로가 この御言葉を引用しながら、不信心者たちがイエス様を信じれば、불신자들이 예수님을 믿으면은 기도사례로という意味で使ったので、複雑なのです。복잡해진 거 사건이. 자, 確かに、この御言葉は、罪人が救われることを強調した御言葉ではありません。죄인이 구원받는다고 하는 강조한 말이 아니라 이 말이에요. ですから、この御言葉を正しく理解しなければ、キリスト教がユダヤ教の一端ではないことを証明することができる。この御言葉を確かに、理解できなければ、キリスト教がユダヤ教の一端ではないことを証明することができるのです。 확실하게 이해를 해야 그리스도교가 유다야교는 이단이 안 되는 거예요.
実際ユダヤ教はキリスト教を異端だと呼ばれたのです。ユダヤ教のキリスト教を異端이라고 강조하잖아요. 예수様を異端であると。私とパウロは異端の頭、異端の교수라、頭と呼ばれたのです。うどもりら。それでなく、キリスト教を信じれば、それだけではなく、キリストを信じれば、殺されるほど、죽인다。殺されるほど、激しく迫害し、警告されたのです。このようにユダヤ教が誠の宗教なのだが、ユダヤ教참 종교예요.誠の宗教なのだが、ユダヤ教の聖書を引用した異神칭의の御言葉が異なる意味で、다른 의미로異なる意味で使われ宣言されたなら、キリスト教が本当の異端になるのです。이 말을 굉장히 지금 말이 바뀌어져 있기 때문에 이 말을 잘 이해하지 않으면 그리스도교가 이단인 걸 증명할 수가 없어요. 이단이 아닌 걸 증명할 수가 없어요. 도이치 교회의 또 신텐지와 미나가聖書を 引用しますが変に引用するため彼らは이단이 났다のです. 다 성경을 이용하는데 자기들 마음대로 이용하기 때문에 이단이 되는 거예요. 万が一、キリスト教が旧約聖書を正しく引用しなかった場合、キリスト教は異端になるのです。したがって、非常に大事な問題なのです。이 구원론에서 핵심적인 말이기 때문에 굉장히 중요해요. もし、使徒パウロの引用が正しくないと、キリスト教全体が異端になるのです。ですから、このような問題を、正確に解決し、정확하게 해결을 하고, 그리스도교가 이단ではないことを証明し、증명하고,福音を伝えなければならないのです。なので、ユダヤ教は誠の宗教ですが、キリスト教はユダヤ教の異端ではなく、新約時代に誠の宗教はキリスト教であり、ユダヤ教の完成であることを知らねばならないので、유대교의 완성이 그리스도교예요. でも、요 내용을 하박국この内容を使徒パウロが新約聖書で3回引用したのに、これが意味がわからないほどに使ったので、これを理解できなければ、異端ではないことを説明することはできないのです。だからこれを必ず、知らなければなりません。キリスト教はユダヤ教の完成なのです。완성이죠, 완성。そして、キリスト教だけが唯一の道であり、真理であり、命であることを、証明しなければなりません。자、1番目、ローマ書1章の17節なんです。じゃあ、聖書を読んでみましょうか。ローマ書1章の17節。さっき読みました。もう一回読みます。どうぞ。福音には神の木が掲示されていますが、それは初めから終わりまで信仰を通して実現されるのです。正しいものは信仰によって生きると書いてある通りです。これはハバククの御言葉を使徒パウロがローマ書に引用したのです。大事なのは神の木が、掲示されている。初めから終わりまで信仰を通して、その木が実現されるのです。正しいものは信仰によって生きると書いてある通りですと、言われたのです。さあ、この御言葉は、プロテタント教会を生み出した重要な御言葉なのです。この御言葉を理解していなければ、プロテタント教会の生徒ではないのです。여러분, 우리는 개신교이기 때문에 우리는 이걸 확실히 알아야 돼요.
これは聖書の中で最も重要な御言葉の一つであるからなのです。굉장히 중요한 말씀 중에 하나이 성경 안에서. この御言葉の全体的なポイントは異神地です。異神地というのは、信仰によってきっとされるという意味なのです。ところが、信仰から信仰に至らせるという御言葉が何を意味するのかを知らなければならないのです。믿음에서 믿음으로 이른다. 이게 무슨 의미인가? 福音には神様の気が掲示されているという御言葉に神様の気が何を意味するのでしょうか? 하나님의 의가 뭐냐? 믿음에서 믿음으로 이른다는 말이 무엇이고 하나님의 의가 무엇이냐? この御言葉を大勢の学者たちが神様の真実さであると説明するのだが、正しい解釈ではないのです。하나님의 신실함이다라고 강조하는데 바르지 않다. 조나단 에드워드先生はこう述べているのです。福音には神様の気が掲示されているのだが、私たちがイエス様を信じることだけでなく、絶えず信じれば最終的な救いを受ける。持続的に、지속해서持続的な信仰生活をしなければならないと強調されたのです。계속적으로 신앙생활을 해야 된다. 이렇게 강조했어요. また、スカン・メンナイト先生はこう言ったのです。信仰によって、信仰に至らせるという御言葉がどういう意味なのか、어떤 의미인가? 믿음에서 믿음으로 인다는 말이 무슨 의미인가? 信仰とは単に初めて信じることだけではなく、信じ続けることを意味する。信じ続けること、계속 믿는 걸 의미한다. 誠の信仰は、後ずさりをしないこと、뒤로 물러나지 않는 것, 後ずさりをしないことです。ですから、信仰は、初めて信じる時だけでなく、信じ続けることを意味するのです。と言ったのです。また、信仰によって信仰に至らせるということ、御言葉は、私たちが最初に信じることだけでなく、信じ続けなければなりません。福音には、神様の気が掲示されたので、その気が私のものになるために、神様の気が私のものになるために、つまりきっとされるために、의롭다를 받기 위해서、イエス様を信じるだけでなく、信仰を通して生き続けなければならないと主張したのです。계속 믿음으로 살아야 한다는 걸 강조했다. それでは、どんなに私たちが信仰から信仰に至らせることができるのでしょうか? 어떻게 믿음에서 믿음으로 이룰 수 있느냐? それは福音に掲示された神の義のためな하나님의 의 때문에 가능해요. 하나님의 의. 예. 하나님의 의 때문에 가능하다. 福音に神様の義が掲示されなければ、信じる必要がありません。もう信じても意味がないのです。律法を守ってはきっとされることができませんが、福音には神様の義が掲示されているのです。これが、人類の希望であり、救いの唯一の方法なのです。結局、福音には神様の義が掲示されたので、私たちが信じなければなりませんし、信仰によって信仰に至らせるように、せねばならないのです。それで17節でこう述べているので、もう一回一緒の17節読んでみます。자、どうぞ。
福音には神の木が掲示されていますが、それは初めから終わりまで信仰を通して実現されるのです。正しいものは信仰によって生きると書いてある通りです。この御言葉は神様の木が掲示されたので、私たちが信じなければならないということなのです。ところが、信仰から信仰に至らせるという意味が何かを知るためには、まずですね、神様の木が何の意味なのかを知らねばならないのです. 믿음에서 믿음으로 이루는 것이 무엇인가 알기 위해서는 하나님의 의의가 뭔가를 먼저 알아야 된다. 神様の木のために信じることになったからなのです. 하나님의 의 때문에 내가 믿게 된 거예요. 하나님의 의 때문에. また、神様の木のために信仰によって信仰に至されるからなのです. 하나님의 의 때문에 우리가 믿음에서 믿음으로 이르게 되는 거예요. ところが、ローマ書には3種類の神の木が掲示されたので、3가지。1番目は正義なのです。神様は正しい方でおられるという意味なんです。2番目は法定的な木なのです。神様の審判台の前で、イエス様が皆さん一人一人をきっと認められることが必要なんです。この2番目が、それを法定的な木と言います。그러니까 법정적인 용어라 그러죠. 법원에서 변호사가 이 죄가 없습니다. 이렇게 인정하는 거죠. 3番目は神様は真実な方でおられる。つまり後悔しない神様の후회하지 않는 분이셔요. 미쁘시다 후회하지 않으신 분이셔요. これがローマ書に現れる神様の3つの木なのです. 하나님의 의의 3가지죠. したがってローマ書1章の17節に掲示された神の木は、これらの3つのうちに1つか、または全てであることを知らねばならないので、하나일지 전체가 될지 모른다. 자, 1番、神様の正義とは、神様は正しい方でおられるという意味なんですが、聖書を読んでましょう。ローマ書の3章の25節から26節まで。どうぞ。神はこのキリストを立って、その血によって信じる者のために罪を償う備え物となさいました。それは今まで人が犯した罪を見逃して、神の義をお示しになるためです。この御言葉は、神様はイエス様を通して、イエス様が十字架の上血を流されたので、それを信じる者たちの罪を償うというのは、속죄해준다, 용서해준다. 그 다음에, 손아의 모노와, 희생제물이 되셨다. 나사의 맛이다. 소래와 이마마데 히도가, 犯した罪を見逃して못 본 척 해준다. 죄를 못 본 척 해준다.神の義をお示しなる. 그것이 하나님의 의를 나타낸 것이다. 자, 손을 찌기. どうぞ。このように神は忍耐して来られたが、今この時に義を示されたのは、ご自分が正しい方であることを明らかにし、イエス様を信じる者をきっとなさるためです。この御言葉ね、神の義を示されたのは、하나님 고지분가正しい方であること, 하나님 자신이 바른 것을 나타내고, 또 하나는 예수を信じる者たちをきっとなさるためで, 예수를 믿는 사람을 의롭다고, 하나님 자신이 의로운 사람인 걸 나타내시는 거예요. この御言葉は私たちが罪を犯したのだが、
神様がありのまま私たちをきっとされる。무조건 뭐きっとされる, 어렵다고 하는 것이 아니라,罪がないとされる方ではなく、自分の一人っ子であられるイエス様に、全人類の罪をすべて背負わせて、刑罰を受けさせた後、형벌을 받게 하시고, このイエス様を信じる者たちを許されるんです。예수님이 형벌을 받게 하시고 그 예수를 믿는 자를 용서하신다고 말이에요. ですから、神のきっとされることは、私だけをきっとされることではなく、神様ご自身が正しいことをお示しになることなんです。자, 2番目、神様の義は、法定的な義なのです。법정적인, 의죠. 審判台の前で、あなたは罪がないと認めてくださること。さあ、聖書読んでみましょう。ローマ書3の21から22。どうぞ。ところが、今や、律法とは関係なく、しかも律法と預言者によって立証されて、神の義が示されました。이神の義という言葉が聖書にたくさん出てますよ。たくさん出てますけど、これを詳しく知らないと解釈はできない。神様の義が、神の義が示された。하나님의 의가 나타났다. 律法と預言者たち、律法と預言者の、御言葉、それによっては私たちが、罪を許してくれることはできない。きっとされることできない。でも、神の義が示された。その次。자、すなわち、イエス・キリストを信じることにより、信じる者すべてに与えられる神の義です。そこには何の差別もありません。神の義は結局イエス様を通して罪を許してくださることなんです。でもそれは差別がないんですね。信じるすべてに与えられる神の義は差別がないんです。だから皆さんも差別したらダメなんです。この御言葉はですね、私たちが信じれば神様の義が差別なく与えられるのだが、この神様の義は、律法に示された神の義なのです。律法を守って私たちが義とされるわけではないのです。율법을 지켜서 의롭다 받을 수가 없지요. 私たちは皆罪人で滅びるべき存在なのです。망할 수밖에 없는 존재예요. イエス様を信じて、イエス様が私たちの罪を背負って亡くなられたので、イエス様の義が私たちに伝わったのです。우리 전해진 거죠. それで神様が私たちを義とされるのです. 여러분, 의롭다고 하시는 거예요. したがって、道徳的な義ではなく、法定的な義ということなので、도덕적인 의가 있기 때문에, 여러분, 겉만 보고, 저 사람 의롭다. 저 사람 틀렸어. 이렇게 말하면 안 되는 거예요. 법정적인 의가 있어요. したがって、皆さんこれを気をつけなければならないですね。神様の審判台の前でイエス様が私たちをきっと認めてくださるという意味な。これが法定的な義と呼ばれるのです。福音には明らかに法定的な義が示されているので、복음에는 율법에도 그게 지시가 되어 있고 복음에도. 자, 3番目は神様の義が、真実であるという意味は、公開しない神様であるという意味なんですね。この御言葉は、ローマ書、3章の3節から7節まで読んでみましょうか。どうぞ。
それは一体どういうことか。彼らの中に不誠実な者たちがいたにせよ、その不誠実のせいで、神の誠実が無にされるとっても言うのですか？されるとでも、無にされるとでも言うのですか？ややこしいですね。자、皆さん、誠実、不誠実、불성실、성실、不誠実、誠実、성실하냐、불성실하냐。その次見ましょうか。どうぞ。決してそうではない。人はすべて偽り者であるとしても、神は真実な方であるとすべきです。あなたは言葉を述べるとき、正しいとされ、裁きを受けるとき、勝利を得られると書いてある通りです。神様は真実な方であると。私たちは偽りのものであると。またありますよね。さあ、どうぞ。しかし、私たちの不義が神の義を明らかにすると知ったら、それに対して何と言うべきでしょう。人間の論法に従って言いますが、怒りを発する神は正しくないのですか？そうではないと。さあ、次。決してそうではない。もしそうだとしたら、どうして神は世をお裁きになることができましょう。次。どうぞ。また、もし、私の偽りによって神の真実が一層明らかにされて、神の栄光となるのであれば、なぜ私は、なおも罪人として裁かれねばならないでしょうか。難しいでしょう。理解難しいなんです。でもこれを要約すれば、3、5、7節が大事なのです。神様の義は、神様の誠実さなのです。하나님의 성실함. 大勢の学者たちが、神様の義とは神様の誠実を示すと主張するのです。その意味は、イスラエルは神様の契約の民たちなのです。神様はイスラエルの民たちと契約を結びました。聖書には新しい契約と古い契約があるのです。新しい契約は新約聖書の中で、古い契約は日本の旧約聖書のことなんです。神様はイスラエルの民と契約を結びました。では、契約とは何か？契約とは何か？私たちが考える契約ではなく、契約とは救いの理論なのです。구원론,救いの理論なのです。イスラエルの民と契約を結んだという言葉は、彼らを神様のためにするという約束なのです。神様が彼らの神様になり、イスラエルの民を神様のためにするという約束なのです。彼らを救われるという意味なのです。では、新しい契約とは、神様が新約時代の私たちと直接約束したのではなく、新しい契約は福音なのです。복음이에요。イエス様で복음이에요。旧約聖書時代にはイスラエルの民たちと契約を結びましたが、新約時代、新たな契約は福音なの、イエス様なのです。イエス様の血によって契約によるものなのです。イエス様の血によって新しい契約が完成したのです。
契約とは罪人を正しいものにならせ、なくなられるべき民たちを神様の民と認められることなのです。ですから、契約は救いの理論なのです。イスラエルは神様の契約の民たちなのです。神様はイスラエルの民たちと契約を結び、私はあなた方を守り、あなた方を救われると約束しながら、イスラエルの民たちに求めたのです。要求求めたのです。命令したのです。私を愛しなさい。神様を愛しなさい。私を愛しなさい。命令なんですね。私の契約を守りなさい。神様の契約を守りなさい。私を、恐れ敬いなさい。神様を恐れ敬いなさい。私に忠誠しなさい。나에게 충성해라. 神様に忠誠しなさいと命じられたのです。だから、旧約聖書の民たちは、イスラエルの民たちは必ず神様にこれを守らなければダメなんです。このように契約とは、お互いに交わす約束なのです。주고받는 거죠. 神様は私たちを救われ、蘇りくださり、蘇りくださり、帰り見くださり、帰り見てくださり、帰り見てくださり、돌봐주신다.帰り見てくださり、祝福される義務を持っているのです。ですから、信仰生活を正しくすれば、旧約時代や新約時代にも実際に、このことを経験することができるのです。そして、新しい契約は古い契約よりもっと良い契約なのです。古い契約は、守らなければ殺されました。でも、新しい契約はですね、守らなかった時も神様が、耐え忍びます。悔い改めるように。また守るように聖様を送ってくださいました。だからもっと良い契約なのです。契約は、単に、救いだけを与えるものではありません。それで、正しいもの、キーチンですね。キーチンは、信仰生活を正しくする者たちは、苦労して、고생하면서苦労して、何も変わらないことがないように見えるのだ。아무것도 변한 것이 없는 같이 보이지만은, 2、30年経つと、皆、祝福を受けることができるのです。うちの教会は20年ぶりに教会の建物を購入しました。また10年のうち30年経ち、すべての債務を完成したのです。だからうちの教会は30年になり、完全な祝福を受けたのです。これからは伝道することだけに私たちの任務であり、伝道することに、専念しなければならないのです。ですから、必ず神様を正しく信じれば、20年、30年経つと必ず祝福を受けることができるのです。でも、悪人はほとんど滅びるのです。正しく信仰生活をすれば必ず祝福を受けるのです。悪人は、悪魔に使われて捨てられるから必ず滅びるのです。それで必ず滅びるのです。これを皆さん覚えなければなりません。悪人はうまくいくように、見えるのだが、最後には必ず滅びるのです。ところが、義人、正しく信じる者は最初あまりにわからないのだが、結局には良くなるのです。したがって、
目に見えるものがすべてだと考えてはいけないのです。無条件に神様を愛さなければならないのです。無条件に神様を愛してください。無条件に神様の御言葉に従うべきなのです。無条件に神様を恐れ敬い、神様に忠実でなければならないのです。このような人は、ある程度訓練の過程を通して必ず祝福を受けることを皆さん知らなければなりません。반드시 축복을 받는다는 걸 여러분 믿음으로 가지셔야 돼요. もちろん、学罰、학벌、学罰も重要であり、学歴も重要であり、家族の背景も重要であり、個人の能力も重要だと言えるかもしれませんが、神様は全能なる主権者なので、전능한 주권자예요. それで、ハンナという人はこう告白したのです。聖書、サムエル記上2章読んでみましょうか。6節から7節までどうぞ。主は命を断ち、また命を与え、読みに下し、また引き上げてくださる。자、命を断ち、생명을 끊기도 하시고,命を与え、생명을 주기도 하시고, 마다 여민이 그다시 지옥에 넣기도 하시고, 마다 희귀하게 끌어올리기도 하시고. 다섯 번째기, 슈와 마주시쿠시, 마다 도마세, 히쿠쿠시, 마다 다카메테 그다사르. 주님은, 맞으시고, 가난하기도 하시고, 마다 도마세, 부하기도 하시고, 마다 히쿠쿠, 낮추기도 하시고, 다카메테, 높이기도 하시고. この御言葉は神様は生きておられる方であり、神様は全能なる主権者であられるため、必ず奇跡を行うことを皆信じてくださいという意味なんです。だから、私たちは成功しようと生きていけばいけません。성공하려고 살면 안 되는 거예요. 成功が目的ではなく、イエス様をよく信じながら、生きようとする目的を持たなければならないのです。예수님을 잘 믿는 것이 나의 목적이 되어야 돼. 信仰生活をよくしようとしなければなりません。神様を本当に愛するために、神様の御言葉に従うために、神の国に忠実な人になるために生きていきたいことが成功の秘訣なのです。秘訣な비결、秘訣なのです。秘訣？秘訣？오케이、秘訣なんです。聖書に出てくる人物は皆、そのように生きていって祝福を受けたのです。これが成功の秘訣なのです。国も一緒なんです。神様をよく使える国は繁栄して安全ですが、空情を崇拝し、犯罪し、嘘をついて国民を騙すと、国は滅びるし、また国に干ばつが来て飢饉が来るのです。가뭄이 와서 가난해져요.戦争が起こるのです。ですから、個人も、国も、教会も皆同じなんです。なので、成功の秘訣は神様によく使えることを目指していかねばならないので、하나님을 잘 섬기는 것이 소원이 돼야 돼요. 信仰生活を正しくすることを目指すべきなのです。ところが、大勢の人々が無駄なことを願って生きるので、神様の祝福を受けられないのです。牧師たちも、教会を成功するためには、教会のビジョンがなし、
목적, 비전을 안 가져야 되는데, 자기 목회 꿈을 가지면 자기 목회하는 거래요. 예, 꿈을 안 가져야 되는데. 예, 비전을 못 가져. 교회의の成長を夢見るのではなく、信仰生活を正しくするために、牧会する牧師にならなければならないと言われたのです。이게 신앙생활 잘하려고 목사해야 된다는 거예요. ですから、信仰生活を良くすることが目的にならねばならないのです。皆さんも信仰生活を正しくするために、職務も必要であり、教会に通うことが必要なのです。信仰生活を正しくすれば神様が豊かに祝福されるのです。これは神様の約束なんです。いや、私はね、30年信仰生活したのにまだ貧乏ですよという人がいるかもしれませんけど、その人は、次は言わなくてみんなよう知ってますよね。神様が大川に、植えられた木のように、寛解심은나무처럼よく、縛るようにするのです。よく번성하잖아요。神様が高めてくだされば、成功するのです。旧約聖書の新明記に、神様を愛する者にどんな祝福を与えるのかを詳しくおっしゃったのです。一方、神様を愛さずに御言葉を破る者にどんな怒りと呪いが望むのかを詳しくおっしゃったのです。それが心に従って私たちは目標を明確でなければならない。목적을 명확하게 해야 돼. それが心に従うことを決心することなのです。今まで皆さん、信仰というのは何ですかというと、心に信じて口先で告白することですよ。それだけだったんですけど、今度私たちは변승훈先生メッセージを聞きながら、心に忠順することを決心することが必要であると。だから皆さん必ず心で信じることと、心で忠順することを決心しなければならないです。皆さんがここで決心しなかったから、結果が見えなかったのです。奇跡を行うことを目的ではなく、奇跡を行うことが目的ではなく、主を喜ばせるために、伝道するために、皆さん心で、忠順することを決心すれば、その通りになるのです。また皆さん、主を愛したいですと。聖なるものになりたいですと。イエス様に似ていくものになりたいですと。このように祈りの課題が変わらなければなりません。神様をもっと愛したいと願い、また神様を最大限愛さなければならないと。そのように皆さんが決心すること。知っても皆さんできないし、守らなかった場合には悔い改めて、明日からは絶対にやりますと。また明日もできなかった場合には、また悔い改めて、しあさってはもっと、必ずできると。皆さん、ずっと決心すれば、その通りに守ることはできるのです。神様を恐れ敬いと願い、하나님을 두려워하면서 섬기고 싶어 해야 돼.神様に賛美したいと願い、神様に喜ばれるものになりたいと決心をせねばならないのです。心にたくさん決心すれば必ず実を結ぶことができるのです。決心して守らないと元パッチが多いですよ。大きいですよ。そうじゃないです。皆さん決心して守らなかった場合、悔い改めてまた決心しなければならないのです。決心すると種を土にまくことになるのです。だからたくさん決心してください。これも守りたい、これを守りたい、これも守りたい。そうすれば信仰生活がうまくできるのです。
では、事業も、사업도、健康も、건강도、祝福はもちろん、神様の人になるのです。神様の人は、神様の御恵みで愛し、忠誠するものになるのです。神様が祝福されることを皆さん、期待して、神様は必ず約束したので、旧約聖書の時代には、約束を結ばれたので、新約時代の福音、イエス様を通して、イエス様を信じる者には皆約束されたので、必ず皆さん、このような神様の祝福を受けるために、イエス様をちゃんと信じる。信じるというのはイエス様を愛すること。もっと深く愛すること。イエス様に喜ばれるものになること。悔い改めること。これは皆さんお金かからないですよ。力もいらないですよ。ここで決心すれば、聖霊様を送ってくださったので、聖霊様が皆さんを助けてくれるのです。守らなかった場合は悔い改めて、明日から絶対守りたいです。聖霊様を助けてください。聖霊様に頼り、皆さん祈ってください。祈りましょう。イエス様感謝いたします。今日も御言葉を通して、御恵みを受けるように導いてくださり感謝を申し上げます。信仰によって信仰に至らせるという御言葉を正しく知らせて感謝をいたします。私たちは信仰によって救われるのだが、続けて信仰によって生きていかねばならないのです。後ずさりしないことが大事なのです。また私たちは神様の義のために信仰によって信仰に至らせるので、神様の義を正しく知らねばならないのです。神様は正義の方なので、私たちの罪をありのまま許される方ではなく、ご自分の一人子であらるイエス様を十字架の上で犠牲され、全人類の罪を背負われ、このイエス様を信じる者の罪を許される方なのです。また法定的な義とは、私たちが神様の御前で裁かれるとき、イエス様がきっと認められることが祝福なのです。また神様は誠実な方なので、また後悔しないのです。神様はイスラエルの民たちと契約を結ばれたのです。契約とは救いの理論なのです。イスラエルの民たちを神様の民として、彼らを祝福される方なのです。私たちを愛しなさい。私の命令を守りなさい。私を恐れ敬いなさい。私に忠誠しなさいと命令したのです。しかし私たちは福音を通して契約を結び、イエス様を信じる者たちに祝福されると約束されたのです。なので私たちは信仰生活を正しくすることが、神様の祝福を受けることになることを信じます。神様を愛し、イエス様を愛することが正しく信仰生活をすることであり、祝福を受ける秘訣なのです。なので、信仰によって、生きたいと心で願い決心することができるように、たくさんのことを心に決心するように、イエス様どうぞ助けてくださいませ。またこの時間にイエス様の皆の力を信じて宣言宣布します。イエス・キリストの名によって命じる私たちの体の弱さは強くしてください。イエス様この時間、私たちの体の病気を癒してください。イエス・キリストの名によって命じる痛みは止まれ。イエス・キリストの名によって命じる骨を強くしてくださり、頭の痛みもなくなれ。すべての痛みが止まるようにイエス様どうぞ癒してくださいませ。悪霊は出ていけ。イエス・キリストの名によって命じる悪霊は出ていけ。また、心で願うことすべてを助けてくださり、導いてくださいませ。また、コロナウイルス、インフルエンザウイルスから安全に守ってくださいませ。感謝します。皆さん続けて祈ってください。安息祈りします。